で、あ、もういい、モリブリンなんか信じるな、いけ、刻め刻め、刺身にしてやるんだよ。悪く思うな。お前さんの敗因はパンツを履いてこなかったことだよ。戦い方を考えんのがなんか難しい相手だったな。出た出た出た、大量のポンカン。まあ、ポンカンにしちゃ黄色いか。あれもうちょっとオレンジだもんな。で、仲間が見つかったので無事ここの裂け目も消すことができると。あー、まあ思えば結構長い戦いだった気がするわ。この水域についてからさ、情報収集するとこから始まって、で族長同士がなんか小競り合いしてるとか、しょうもねえ話を最初は聞かされてさ、音楽性の違いでの小競り合い、なんとか仲裁してやって無の世界に来て、まあようやくですか。あ、これはモノホンってことよね、ジャブジャブ様。ああよかったね。ジャブジャブ様が何考えてるか全然わかんねえけど、ジャブジャブ様ってある、ちゃんと自我とかさ。仲間たちが僕に力を分けてくれた。で、今回はさすがに、いや伸びるじゃん伸びるじゃん、前回とは段違いよ。前回のちっちゃい裂け目の時とはレベル3、これでまたメモリ増えたってことだよね。僕できること増えたみたい。こりゃ楽しい。え、遠くに借り物を作り出せるようになった。あ、そういうのもあるんだ。なんか単純にメモリの数が増えてくのかなって思ってたんだけど、あ、へえ、長押しで離れた場所に借り物を作り出せる。うわ、またちょっと違う角度できたな、こりゃ面白いぞ。で、力のかけらも、お、5個。まあゲージの方のレベルも上げちゃっていいか、それだったら。裂け目消すとき、仲間たちから話を聞いたよ。あんなに大きな裂け目を消したのみんな初めてだって。まあそもそもあんなに大きな裂け目が現れること自体なかったんだな。あ、僕らがお仕事できないとあんなに大きな裂け目ができるなんて知らなかった。まあでけえのができる前に今までは対処してたのか。そのバランスがなぜ崩れたのかって話だけど、やっぱりあの最初の豚なのかな。青い豚。まああれがガノンなのか。ゼルダが魔物を倒してなかったらどうなってたかわからないね。あいつ今どこにいんの。もうここの無の世界に用事ない。ゼルダ元の世界に帰ろう。それ拾わせてもらっていい。その前に、やったー、これでまたハートが増えまして、どっから帰んのこれ。元の世界に帰ろう。みんなが待ってるぜ、ドラッドの兄貴と空車様。あの二人は姫様のことを姫様だと気づかずに終わんのか、じゃあ。どうなんだろうな。一応ゼルダっていう名前にピンとは来てたよね、ちょっとだけ。ドラッドの兄貴は。あ、ゼルダさんが戻ってきたぞら。ゼルダすごいぞら。裂け目が全部消えたぞら。だが、ジャブジャブ様は大丈夫、無事に戻ってますよ。交流の場に。無の世界であの大きなお魚見たよね。裂け目が消えてきっと元に戻ってる。っていうのは空車様には聞こえてないんだよね。ああ、今通訳してあげたのか。そうか、よかった。ありがとう、ゼルダ。年も同じく、立場も同じ族長でありながら、わらわとドラッドは昔から喧嘩ばかりで。近い立場だからこそ負けたくない。長い間そのように思っていたが、まあ競争心も大事なことではあるけどね。ああ、もっと大事なことがありますよ。海と川、俺たち両方の種族が協力しねえと成し遂げられねえこともあるんだな。とにかく今回の喧嘩はお互いに意地を張りすぎたぞら。とか言いつつ、二人とも普段は結構仲良しぞら。別に、あれ？何？どうした？急にラブコメの波動。別に仲良しではない！こら、こら稲は、いらねえことを言うなぞら！急にあったかくなってきやがったぜ。
ともかく、我らの恩人ゼルダよ、改めてそなたに礼を言わせてくれ。うん、これで無事。お？空車、ああお前か。空車様、ドラッド様、ジャブジャブ様が交流の場に帰ってきました。そりゃあよかった。改めて聞かせに行こうよ。最高のセッションを。では行こう、ゼルダ。さ、宴の時間ぞら。俺たちのせめてもの気持ちぞら。うわ、人に優しくされてる。ありがたいね。なかなか人から優しくされることないからさ、ハイラル城脱獄してから。ああ、こんなあったけえ空間初めてだよ。まあ、サダリ大臣とか、ドゥーベリさんとかには出会ったけど、うわぁ、こんなに大勢の人にあったかく迎えられるとは。ああ、他の人たちの楽器も。いいじゃん。いやぁ、ジャブジャブ様も満足してるわ。やっぱり今まではちょっと違う感ずっとあったんだろうな、ジャブジャブ様の中でも。なんかこいつらの音楽いまいちだなって。ああ、よかったな。いい音聞けるようになって。な、ジャブジャブ様、今まで溜め込んだストレスが。あ、そういうことではないですか。大丈夫。あったけー、人の優しさがしみる。なんせ帰る場所がねえからさ、ハイラル城があんなことになっちまってさ、ゾーラたちの演奏もっと聞いてたかった。仲直りっていいことなんだね。いや、トリーは本当に素直なことしか言わないから、なんか言葉に響くものがあるね。トリー絶対嘘つかないもんな。ねえゼルダ、こ、なんじゃ、ここはどこだ。兄貴じゃ、あー、そういえばなんかいた。あれ、お前ウギ将軍か。おめえウギ将軍か。あん時見たの、酒目ん中でさ。いや、なんか忘れてたわけじゃないけど、あの白黒反転したような状態だとなんか全然ピンとこなかったんだよな。あー、そうかそうかそうか、その兜被ってたのお前かな。これまずいんじゃないですか。大丈夫。あ、いや、まあでもサダリ大臣と同じか。結局この人も城には帰れないから、姫様の味方はしてくれるよね。そこのお方、ちょっと道を尋ねたいのだが。おっと失礼、私はハイラル王国の将軍ウギ。どうも初めまして。気がついた時には海に浮いておったのだが、楽しげな演奏が聞こえここへ参った。ハイラル城への道はどこかご存知か。む？むむ？よくよく見るとむむむ？あれ？もしかして気づいてくれる感じ？サダリ大臣全然気づいてなかったぞ。あれ？キャラ的にはこっちの方が気づかなそうな感じなのに。もしやあなたは姫様でした。やはり姫様、まさかこんな場所でお会いするとは。しかしここはジャブル水域ですよね。一体何があったんです？まあ姫様が地下牢にぶち込まれたことすら知らないもんね。将軍は何ですと？私のおらぬ間にそんなことが。それで今サダリ大臣はルーベリなる方の家におるのですが、いや、ルーベリさん家が狭くなっちゃう。お前もあそこ行く感じ？では私はまずサダリ大臣と合流します。3人で暮らせる家じゃないだろあそこ。うおー、一緒に行けばいいじゃん。行くよ私も。ゼルダのお父さん、そうだな父上、どこにいるんだろうな。ここにはいなかったね。裂け目まだ残ってる。ここからずっと西の砂がたくさんあるとこ。ああ、ゲルド地方かな。もう一つの裂け目も消しに行こう。そうだよね。このジャブール水域と左下のゲルド地方。でけえ裂け目が確認されてんのは今んとこそこだけだったんだよね。逆にこっちの左上の方とかさ、こんなもんデスマウンテンじゃん、間違いなく。火山ですね。いや、ゴロン族がいるんでしょう、おそらく。こっちの方とか、右下のこっちの方とか、
この辺は別に行かなくていいのか。まあ左下の裂け目クリアした後に行く流れにはなんのかな。まあ無理して今もう先に行っとこうとかしなくても良さそうではあるよね。あーでもその前にハイラル城の様子は見ておきたいかな。あー砂漠の方に行く前にちょっと寄ってみましょうか。なんかこの辺りこの周辺探索しながら、そういえば遠くに借り物出すってやつ一応ちょっとやってみたいな。長押しすると、おはあ遠くに出せる。で長押しの加減でそのどのくらい遠くに出せるかっていうのも変わってくんだね。ああそういうことだ。ははあこれはでもちょっとピンポイントで狙おうとしたら難しいな。じゃあまた別の場所を冒険したいとこだけど、一応オサたちとは話をしておこうかな。てかこいつら結局気づかんかったな姫様に。姫様バレしてほしかったんだけどな。もっとチヤホヤしてよ。これでもドラッドとは良い関係を築きたいと常々思っておるのだ。だがどうにも奴に対しては素直になれなくてな。いやほんとラブコメすんなよいきなり。どうした急に。わらもまだまだ未熟だな。まあ今後の伸びしろと思えばよいか。いやドラッドの話しかせんやんこいつ。もっと姫様の話もしてよ。見てください空者様のあの凛々しいお姿。もっと姫様の話もしてよ。あんな奴らに期待したのが間違いだったぜ。兄貴は違いますよね。空者とは喧嘩ばっかりだったけどもうちょっと仲良くしたいもんぞら。雲行き怪しいな。ゼルダの助けもあって、お今回は仲直りできたが今後は自力で解決できるようにならねえとな。姫様の話してくれた。ちょっとだけ姫様の話してよっていう準備してたんだけど、あすいませんね疑っちまって。ありがとう、ちゃんと感謝してくれてるわ。あゼルダさんこんにちはぞら。カーゾーラの里居心地はいかがぞら。ゆっくりして。おいめちゃくちゃいいやつだなお前。ゆっくりしていくといいぞら。みんな大歓迎ぞら。お前だけだよちゃんと姫様の方を見て話をしてくれてんのは。その首周りのヒラヒラしたやつは体の一部なのかおしゃれなのかどっちなんでしょうね。かわいいぜイナは。まあでも別に大した話は聞けなかったねオサたち。そっか姫様バレしないのか。じゃあ一旦ルーベリさん家戻ってみるか。ウギ将軍も向かったはずだよね。やっぱり姫様をチヤホヤしてくれるのはここしかないか。進化のところに戻ろう。チース将軍来てる来てる。ルーベリさん迷惑してない？大丈夫？うむわしに言おうか。全然何も言わんや将軍たちのこと。寛大なお心で助かります。まさか姫様にお助けいただくとは。なんとお礼を申し上げれば。もろもろ詳しい話はサダリ大臣から伺いました。っていうか改めて思い返してもやっぱりサダリ大臣は全然ピンときてなかったよな姫様の顔見て。ちょっと忠誠心の差出てるよサダリ大臣。サダリ大臣は南の森、私はジャブル水域。では王は一体どこへ。うん。あろくな話を聞けない。お前何のために助けたんだよじゃあ。はい、大臣からも特に新しい話は聞けないかな。あ、ウギ将軍をお助けくださったのですねっていう話が聞けるようになってる大臣から。とってもやかましい人ですが今はこの賑やかさに少しほっとしています。王様も無事だと良いのですが。姫様今の私、あーそんなもんですか。ウギ将軍は一緒に戦ってくれてもよくねえか。お一緒に来いよ、シンクしてやるからよ。連れ出せねえかシンクで。お前は戦える人のはずだろ大臣と違って。一緒に来いよ。でかけら溜まりましたよね。左上に出てくるエネルゲージ、あれの方も強化しましょうか。じゃあこれ、まあジャブール水域のダンジョンでは攻撃力を強化したことがちゃんと生きたんじゃないの。いいじゃん、特に見た目の変化は感じられないけど。ゲージレベル2、ああたくさんエネルギーをストックしておくことができるようになったと。助かりやす。でこの後もうこっちは剣レベル3はないの。
なんか別の条件があんのか、両方強化したらまた強化できるようになるかなとも思ったけど、攻撃力の方も。じゃあこれはまあどっちにしろ欠片がないので一旦保留だね。ああでも両方レベルになって、ちょっと見せてやろうよ二人に。どうよ。はい、回転切り終わり。何やってんでしょうね私は。じゃあどうしよっかな。そうだ、ハイラル城にも行ってみてって話ついさっきしたんですよね。じゃあこの位置からまっすぐ北に向かってみようか。行ってみよう。なんか本来そっちのルートの方が正しいような気がするけど水域に向かうルートなんか変なとこ通ってっちゃったもんね、こっちの方から。なのでまっすぐこの街道みたいなところを通って城に向かってみようかな。おっと、チンピラ発見。今は手札多いぜ姫様。あん時の姫様と一緒だと思うな。くらえ！ちゃんと避けるじゃん。くらえ！決まった。まあ、あの爆弾はちょっと爆発のタイミングあるから、そんな使いやすいもんではな。ちょっと虫はまずいですよ。虫タイプは炎だな。キャンゾル。キャンゾル2体耐性。はい、勝った。よし。ウォールチュラ。あ、もしかして壁を登れるみたいな感じだったりする？まあ今実際壁に張り付いてたもんね。ちょっと待てよ。これロマンあんじゃないの、もしかして。ロマンモンスターか？壁に張り付かせる。あ、ちょ、行くな行くな行くな。シンクすんだよ、シンク。で、シンクであっち任せにすれば、いいじゃん、いいじゃん。え、すげえすげえすげえ。これは結構予想を超えた場所に連れて、あー、ハートのかけらある。面白い使い方したんじゃないの、今。でも、今、あそこに向かうには、あ、むしろあそこにさっきみたいに登ればいいのか。つまり、あ、ただ、ウォールチュラコスト3も使うのか。あんまり余計なもん出せないってのがあるね。あーどうすか。ちょっともう一回同じとこ登りまして。あーでも全然安定するね。再現性あるわ、この行為は。あっさり壁に登りまして。で、こっからいつもみたいなベッド階段。いや、無理か。無理かな？そういう距離じゃないもんね、どう見ても。そう。どう見てもすぎるだろ。アホか、私や。つまり、まっすぐこう、ベッド縦方向に置いて、そっから、ウォールチュラ真空、相手の動きに任せる。これだ！いけるじゃん。いや、ちょっと、ウォールチュラ、これ、いいんじゃねえの？結構、工夫のしがいがある魔物に見えますけどね。壁をまっすぐ登れる、シンクで一緒についていける、こりゃいいもん手に入れたぞ。うわ、またあるわ、手配書。ん？リンクさんの知り合いっすか？リンクくん？君リンクくんだろ。まあフードかぶってるからそう感じたのか。いや、私が殺した相手の遺品を身につけるタイプのシリアルキラーかもしれないじゃん。ああなるほどね、魔物に囲まれちゃったんだ。いつもみたいにやっつけておくれ。リンクの強さは知ってるってことね。ってことは南の村の人、まあこんなやつら何やっても勝てちゃうけど、じゃあもう格の、いって、格の違いを見せつけてやるな。やったぜ。で、どうした？ありがとう、助かったよリンクくん。あれ、君って別人？あわわわ、ごめんなさい、フードかぶってたからてっきり。お前の遺品も身につけてやろうか。大変な失礼をしちゃったよ、本当に申し訳ない。あ、私は、ああ南の村の人だね。まあリンクを知ってる人なので。南の村に住むワブキというものさ。草刈り仕事に夢中になっていたらいつしか南の草原まで来ちゃってね。どうせなら草原の草を全て刈ってさら地にしてやろうと考えてたんだけど、なぜそんなことを。別に人が住んでない場所の草刈ってもしょうがねえだろ。魔物に追いかけられてあんなことに。いや、やりすぎはよくないね。改めて助けてくれてありがとう。大した額じゃないけど、これはお礼だよ。え、お金で解決ですか？いや、まあいただきますけどね。ゾーラのヒレに大枚はたいちまったからさ。
君と間違えたリンクくんってね、南の村のすごい剣士だったんだ。いやー、村のみんなに慕われてんね、リンクは。村のみんなをよく助けてくれる少年で、今は魔物退治の旅をしてるんだよ。あんなに正義感の強い子めったにいないんじゃないかな。なんだか自分のことのように嬉しいですね。ああいいなこの描写。しばらく会ってないけど、あの子ならきっと元気にやってると思うんだよね。いや、私の代わりに裂け目に飲まれましたよ。もし君が旅先でフードをかぶった緑の服の剣士に会ったら伝えてもらえないかな。南の村のみんなはいつでも君の帰りを待ってるよって。いや、裂け目に飲まれましたけどね。ああもし会えたら伝えとくわ。はあ、いや、あ、これミニチャレンジなんだ。いや、なんかリンクのいい話聞けただけ、いや、すげえ満足です。はあ、こういうのもあるんだな。こう突発的に声かけられたりして、向こうから。で、なんか看板ありますよ。ハイラル城、海辺の村、南の草原。あ、海辺の村に行くための、まあ正規ルートというか、あ、普通に街道を通ってったらこっからなんだね。まあ海辺の村はもういいので、ハイラル城行ってみようかな。チンピラ発見。いや、もう上位互換のモリブリン出しときゃもう勝てるからな。いや、まあ厳密には上位互換じゃないんだけど、槍と剣なので。いや強いね、剣モリブリンレベル2、頼りになる。少々面白みには欠けるけど。お、シルベアンじゃん。失礼します。あれ、もう来ちゃいました、城まで。あっという間になんか目の前まで来ちゃった、城の。さすがに入れやしない感じっすかね。じゃあちょっと失礼しますね。素通り。そんなバカな、今限界耐性中のはずだろ。つい最近死刑囚の脱獄を許したばかりなんだから。うわ、もう城壁にいくつもこんなに貼る必要ねえだろ。手配書も貼ってある。こんな手配書あったら、まあ素通りってわけにはいかない。素通りできちまうのよ。ザル警備、ハイラル王の命令でゼルダ姫を探しています。裂け目を出したなんて信じたくないですが、まずは捕まえて話を聞かなくては。ところで私、誰かに似てると思わない？無視。はあ、普通に入れちゃった。ちょっと待ってよ、予定と違うよ。こんなすんなり入れると思ってなかったよ俺。やっぱり厳しい警備が敷かれたりしててさ、ハイラル城には入れ、あ、まあまあ厳密には城じゃないけどね、城下町だけど、城下町ですらでも入れるとは思ってなかったよ。で、この先が城で、ここはさすがに止められるんですね。城は特別警戒中です。誰も通すわけにはいきません。さあ帰った帰った。ってことはこいつらの注意を引けりゃいいのか。おら行け、モリフリン。おい、魔物が出たぞ。いいのか、早く倒さねえと国がめちゃくちゃになっちまうぜ。もうちょっとマジでやる気あんのかこいつら。いや、やる気なさすぎんなよマジで。あー、多少注意引いてその間に行けねえかなとか思いましたけど、城は特別警戒中です。じゃあ戦え、魔物と。まあでも話しかけると消えちゃうんだな、姫様の借り物は。ってわけで、まあ城には入れねえけど、まあ普通に城下町うろうろするくらいはできんのか。ショップとかある、ここは。こんにちは、あのゼルダ様が裂け目を出した犯人とは。あー、ほんとみんなそういう風に教えられてんだな。やれやれ、人間何を起こすか分かったもんではありませんな。鵜呑みにするなっつーの。あ、別になんもないのか。あ、でも看板出してるショップもあるじゃない。こんにちは、あんた町の外から来た人だろ。どこかでゼルダ姫を見かけなかったかい。せっかく帰ってきたと思ったらまたいなくなって、無事でいてくれるならいいんだけど。あ、ちゃんと心配してくれる方もいる。あったけ。まあまあ全員が鵜呑みにしてるわけでもないか。どうだろうな、アーハートのかけらとかは売ってないっすか。これ何、なんか見覚えのない。うわー、装備品だ。重心を安定させる、どっしり重い足は攻撃を受けた時ののけぞる距離を抑える。いや、なんかデメリットしかなさそうだけどな。わざわざ重りつけんの、そんな悟空の修行みたいなことわざわざすんの。まあ重くなることでのけぞる距離を抑える。他のデメリットがあるでしょ。
わざわざ重いもん身につけたら。まあでも今わざわざ買うもんじゃねえような気もするな。まあそもそもお金足りないけど、まあこういうもんが売ってるっていうことだけ覚えといて、あとは瓶に詰める薬と食材だけですか。ラシャンセッス、ゼルダ様がいなくなって世界は裂け目だらけ、一体どうなっちゃうんすかね。いやまあそういう漠然とした不安はやっぱりあるんだね。裂け目の原因とか多分分かってないんだもんな、当然この辺の人たちだって。ああまあでも裂け目は姫様が出したってことになってんだっけ。ここだと、こんにちは、私誰かに似てると思いませんか。姫様がまたいなくなって、うちの子がすっかり元気なくしちゃって、あら、ひょっとして私のファンですか。姫様どこに行っちゃったんでしょうね。悪い噂も全部みんなの勘違いだったらいいんだけど。あ、よかった、なんかちゃんとこういう人たちもいるじゃん、ショップの前にいた人といい。あーなんかこれはちょっと勇気が出るね。ありがてえ話ですよ。うわ怖っ、家屋が、うわ家屋が飲み込まれてる。もしかしてあなた方はこちらに住んでた方ですか。大事な我が家が裂け目に飲み込まれて、このありさま怖すぎんだろ。そろそろ、いや、なんか保証してくれないんですか、生活に対して。国は、おいどうなってんだこの国は。そろそろ野宿生活も限界かも、とほほ。おい、おお出せ、あのヒゲ野郎、私が懲らしめてやるよ。お、ここはなんか国の施設っぽいね、看板が。兵士の兵舎か。はいはいはい、兵士の皆様が過ごす場所。宇義将軍や佐谷大臣の様子がおかしい。まあ本物知ってんすけどね、私居場所。こんな話をしても誰も信じてくれないよな。まあでも違和感持ってる人もちゃんといるじゃん。ちゃんと違和感持ってる人もいるんだから、本物の大臣と将軍が説得したらなんかうまいことなったりせんかな。まあでもやっぱり王がいないとダメか。どっかで父上を見つけることができたら国取り戻せるかもしれないけど、ここいいサボり場なんだ。いや、ここ何に繋がってんの。何にも考えずここでじっとしてたいな。は、え、これ、あ、これなんかもしかして井戸的な場所と繋がってんのか。なんで井戸と弊社が繋がってんのよ。あ、これもしかして登れますかね、この城壁。さっきいいの手に入れたんすよ。行きな、ウォールチュラで、シンクして、ウォールチュラに任せる。こいつは便利だぞ。ああ、シンク切れちゃった、シンク切れちゃった、どうしよう。てか、こんくらいだったら、ああ、まあ、いつもの階段とトランポリンの組み合わせでいけんね、こんにちは。あれ、あなたどうやってここに。あ、そんだけすか。まあ、ほんと、今、城に来ても特別なイベントみたいなのはなさそうだね。あ、でもこれ結構進めんぞ、こっちの方。なんか、どっかから城に入れたりしない？うわ、城の裏側もこんな裂け目に飲まれてんだ。王様たちの様子もなんか変だし、あ、やっぱり何かに気づいてる兵士もいるじゃん。あちこち裂け目だらけだし。あ、早く平和になってくんないかな。城下町の民と違って、まあ王たちの近くにいるから違和感に気づくんだろうね、兵士たちは。まあで、おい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 、いいもんあるじゃん。これもしかして溜まったんじゃねえの。やった、ハートのかけらが4つ揃った。そこはどうだ。まあさすがにそうよね、こんなとこから入れねえよな、見張りもいるし。まあそうだな、ちょっとうろついてみたけど、ハイラル城でできることは今はないっていう結論でいいかな。まあそりゃそうだとは思うけど、そのつもりではあったんだけど、むしろなんか思ったより自由に歩き回れたわ。じゃあ今回は無事にジャブール水域の裂け目を消しゴムマジックすることに成功しましたけど、まあ次回はそうね、まあそんなまっすぐ砂漠の方に向かうわけではなく、もうちょっとなんか周辺の探索とかもしときたいなって感じっすね。まあ今回ジャブール水域のストーリークリアしたので、その近くのなんかこの辺とかね、ハイラル城との間のこの辺りのエリアとかも少し探索してみたりとか、まあそういう本当にただの冒険みたいなことももう少ししてから砂漠に行こうかなと思ってますね。オッケー、じゃあまた次回よろしくお願いします。ありがとうございました。